僕はサラリーマンを辞めて軽トラの荷台に住む旅人アージアン。冬の車中泊は朝っぱらから寒いです。なので温かい飲み物で暖を取ります。メンスティンで米炊いて昼食にしましょう。昼過ぎに友人と合流して夜は焚き火で暖を取ります。冬の車中泊は寒いですね。チャンネル登録高評価ボタンもよろしくお願いします。よろしく頼むぞ。